8月19日から21日の3日間、芸術会館ミラクで発掘いこま2011発掘調査成果展が開催されました。生駒市内にはこれまでに須恵器と呼ばれる土器を焼いた窯が数多く確認されています。調査結果によると生駒で作られた須恵器は青色が弱く灰色であることが特徴で、このことから焼き上がりが悪く柔らかい須恵器であったということが推測できるそうです。今回展示された須恵器の多くは割れた状態で発掘されましたが、復元作業を行う中で宮という文字が刻まれた土器の蓋の発見などもあり、そこからは当時の人々の暮らしを伺うことができます。展示のほか会場には発掘体験など楽しみながら学ぶことのできる体験コーナーが設けられ、子どもたちは実際に土器に触れながらどんな器の破片なのか調査員になった気分で想像を膨らませていました。またこちらの勾玉作りコーナーでは石に自分の好きな絵を描き、ヤスリで形を整えながらオリジナルのアクセサリーを作って楽しむ親子の姿も見られました。会場には須恵器がどのようにして作られていたのかを紹介する窯の模型なども展示され、開催期間中には子どもから大人まで多くの人々が訪れました。では続いての話題です。8月21日、奈良先端科学技術大学院大学で生駒市制40周年と同大学創立20周年を記念して第64回 JAXA タウンミーティング in 生駒、はやぶさの帰還と宇宙開発未来への挑戦が開かれました。これでその愛称の採用された第1部では JAXA の小沢理事が JAXA の宇宙開発についてと題して人工衛星の種類と役割を詳しく解説、温室効果ガスを測定する衛星や災害を観測する衛星のほか調査データなどが紹介されると、参加者はメモを取りながら聞き入っていました。続いて第2部では、7年の歳月をかけて小惑星糸川の砂を地球に持ち帰ったことで話題になった小惑星探査機はやぶさの開発に携わった橋本教授が、はやぶさの技術を生かした月探査の方法を映像とともに説明しました。この時は、着陸自体が非常にうまくいって、目標の地点に着陸させて帰ってくると、7キロぐらいまで上空まで戻ってきました。また今回の目玉となっていたのが、専門家と参加者が日本の宇宙航空研究開発について直接対話する意見交換会です。会場では情報発信を積極的に行ってほしい、一般市民が宇宙開発に協力できることは何かなど活発な意見の交換が行われ、参加者はこれからの宇宙開発へのさらなる期待に胸を膨らませていました。今回のタウンミーティングでは、日本の宇宙航空研究開発の一端に触れることができるとあって、生駒市内だけでなく県外からの参加者も多かったようです。また当日は8月から新たに就任した小紫副市長も出席し、
就任後初の大きなイベントで大変興味深く参加させていただきましたと話していました。それではここで東日本大震災の義援金受付のお知らせです。現在生駒市と生駒市社会福祉協議会では地震で被災された方々への義援金を受け付けています。受付場所は生駒市役所福祉総務課をはじめご覧の市内にある各公共施設などで、それぞれの開館日、開館時間内に受付を行っています。お寄せいただきました義援金は日本赤十字社奈良県支部や中央共同募金会を通じて被災地にお届けします。義援金に関するお問い合わせは生駒市役所福祉総務課、電話 74-1111、 または生駒市社会福祉協議会、電話 75-0234 へお問い合わせください。最後に市役所からのお知らせです。市役所では節電のため8月に引き続き今月も昼休みの時間を13時から14時に変更します。ご迷惑をおかけしますが、ご理解とご協力をお願いします。いかがでしたか。このようにラブリータウン生駒では毎回生駒市のホットな話題を中心にお伝えしています。ご意見ご希望がございましたら電話 74-1111 内線222生駒市広報広聴課までお願いします。なおファックス 74-1105 もご利用いただけます。皆さんのご意見ご希望をお待ちしています。それではさようなら。